主、幼児に何を教えた。ごめんじゃ、俺は言ってない。次に食事、それから公園で口説くとなってますじゃ。あれ、間違いやって、このバカ。ホテルは最後だろうが。あ、そっか。やっぱり言っとるじゃないか。ああ、もう夜になってしまった。今日は実に楽しかった。無事に今日が終わった。さくら姉ちゃん、楽しい今日はこれから始まるんや。もう日は暮れた。良い子はお家に帰る時間じゃん。まだホテルが残ってる。え、お主、自分で言ってることの意味が分かっておるのか。結婚して。あ、いろいろと不都合があってな、無理なんじゃ。あ、指輪。あれ、さくら先生。さくら、結婚するっちゃ。結婚。さくらさん、俺というものがありながら。誰がじゃ。僕、振られたことだけは分かった。僕も引き際だけはわきまえとるつもりや。分かってくれたか。なかなか潔いな。みんな、みんな